どうも、エビスゴルフレンジャーでーす。こんばんは。登録者数も1000人超えたってことです。はい、記念に。はい、エビスゴルフレンジャー解散します。1000人おめでとうございます。クソゴルフばっか流してすいませんでした、本当に。違うじゃなくて、ね、っていうのは嘘、ね、ちょっとね、最近ラウンドウィーバーの再生数も落ちてきてるから、何かしてきたなって、新しい企画を、打開策、はいはい、ちょっと視聴者さんもね、楽しんでもらって新しいことやろうと思って、リフレッシュ企画、はいはい、今回、この企画、主役は、はい、イエローさんです。イエローさんにちょっとやっていただきたいことがある。嫌な予感しかしないけど、じゃあ企画のじゃあタイトルから、はあ、発表させていただきます。はい、かっこええ99日ほうガチンコ企画、はい、100切りシルクロードっていう企画です。100切り、はい、99日で100を切る。え、99日3ヶ月ぐらいですね。今どんなもんですか。いや、今ですね、今絶好調で110台です。130ぐらいじゃない。切れないでしょ。ちょっともった、ちょっともった。切れないでしょ。いやいやいや、皆さんにやっぱ可能性を感じてほしくて、いや110なら切れるでしょみたいな、ちょっとこれなら、そう、ちょっとこれなら道中見てみようかなみたいな気持ちになってもらえる。いや、ちょっと持った、正直。けど、あれ100切るかなって思うの。正直私も安定しないもんね、やっぱり切れるとき切れないって幅的には。でも100は切ってるわけでしょ。でも、やっぱりすごい全部調子ある程度良くないと難しい。噛み合わない。ピンクもったいないね、せっかく調子いい時って。そう、すごい調子が最近あって。まあ俺見てないからね、ピンクの100切りね。おぉー、なんで見てないから。まあ、まあ、おかしいね。レンジャーって言うと悪いんだよね。なんかこう、雨降るし。レンジャーだから気楽に行こうよ。じゃあちょっと企画内容的な説明を、はい、していただくと、まあ、99日間、はい、みっちり練習してない。みっちり、はい、で、一人で練習するんじゃなくて、はい、ちょっと僕の方でいろいろご用意してる、はい、YouTuber の方のゲストに、はい、あとプロ目指してた方にちょっとレッスン来てもらって。いいな。プロ目指してた、プロ目指してた知り合いがいる。ほう。どうしたに直接一緒に練習場に行って手ほどきを来てもらおうかな。ほう。むしろなんかそれだけの人に教えてもらって、ピカピカ教えてもらって動きれなかったらもうね、恥ずかしいからね。そう、教えてくれた人たちにも申し訳ないし、親出しにももう80代出してほしいわっていう。いやいやいや、80代は、いや、壁があるからちょっと99、とりあえずじゃあ9、100切りだから99でいいんですよね。99、とりあえず99で、99日で99出すんですよ。99企画。タイトル変わっちゃってる。よし、いけそう、なんかちょっといけそうな気がしてきた。え、じゃあ、まあ、例えばですけど、仮に切れないとします、うんうん、そうだね、この場合どうなっちゃうんですか。罰ゲーム。ああ罰ゲーム。そりゃそうだよな。坊主でしょ。坊主かー。これだ、頭の形最悪ですからね。いや、頭の形クソだから。いや、ひどいよ、本当にぬらりひょんみたいな頭の形してますから。つむじがね、まずケツみたいな。100切れた場合に、ご褒美もちゃんと用意します。ほう、はい、
てないし、何が100切った男がもうカッコつくわけですよね、うん、世間一般からして なんですか、2割3割ぐらいしかもうゴルフ人口の中で100切ってこうプレーしてる人あんまいないと、このアマチュアの方でねって考えるとカッコつくわけですよ、うん、そうするとえ、ちょっとこれゴルフ行っちゃおうみたいなね、こういろんな女の子たちも誘いがね、で、あ、やっぱうまいみたいな、あ、かっこいいみたいな、すごい飛んでるみたいなっていうことで100切りだけとなる？いや違うと思うよ。え、100切ってるんですかみたいな。でもやっぱりこう宿泊して100を切るわけでしょ。だから可愛い子とゴルフに行きたい。可愛い子ちゃんゴルフ。いや、可愛い子ちゃんとゴルフに行きたい。でもツーサムでいいんですか。羨ましい。いやでもね、切ったからご褒美はやっぱそれなりにないとやっぱ。ちょっとね、当てはあるんで、ちょっと当ててみますよ。当てありすぎじゃない何者当てしかないねえ、ちょっとね、そこそこ多分有名な人をちょっと用意しようかな。え、その可愛い子ちゃん、可愛い子ちゃん、可愛い子ちゃんラインの、その有名ラインと、そう、ゴルフ上手い可愛い子ちゃん、有名な可愛い子ちゃんをちょっと用意しますよ。あし、それでいきましょう。ゴルフ上手い子だったらそれもあれだよ、一緒もあれも負けたら恥ずかしいじゃん。そうだよね。要はもうカッコつけるを前提にやっぱカッコを切るわけですから。あと一応あの可愛いカイコちゃんいたら募集中なんで連絡ください。これ何枠ですか。あ、僕と通様回ってくれる枠ですか。これね、あんだもう止まんねえな。モテちゃん、モテちゃん、しょうがねえな。なんだ、絶対違うけど。ちゃんと髪の毛切ってからラウンド行こう。じゃあまあ登録していただいている1000人の方に、まあ、アンケートも取りたいと思います。この放送でこのあのコメントでなんか切れるか切れないかみたいな、こう各々の予想していただきたい。坊主が見たい、かわいこちゃんが見たい、まあどまあまあ、コメントは様々で構わないよね。ちょコメントで皆さんがどの期待値で今後僕のその企画を見てくれるのかというのをちょっと見たくないですか。僕ら、僕ら、それからコメントで罰ゲームも。え、坊主だよ、これ。えぐそうだもん、もう。よう、どうだろう。怖いよ、怖いよ。で、本番に使うゴルフドア。はい、99日頃になるんですね。え、そこも決まった。俺、ちょっと決めてなくて。え、場所、どうですか。ちょっと、なんか簡単な部分によってさ、はい、まあ、エロにとってはそこ難しいから。いや、もう、難関です。全難関。当たり前だよって言われちゃうと、ちょっと面白さがないから面白くないと思う。ちょっと難しいって言われてる。ブリストルゴルフクラブ。マジ？あ、ブリストルヒルだ。ブリストルヒル。ブリストルヒルゴルフクラブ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 。ブリストルヒル。ブリストルヒルゴルフクラブ。ブリストルヒルゴルフクラブ。ブリストルヒルゴルフクラブ。ブリストルヒル。なるほどね、うん、実力チェックで今一回ブリストルヒルに行って、そうそうそう、でまた99日後もブリストルヒル。それまで回れないからすごいコースマネージメント考えながら。そうだよ、覚えて回っていかないとダメだ。ブリストルヒルにここに行っちゃダメだよ、禁止ペナルティだ。ちょっとこの顔覚えてるから。もし見たらもう通報だら、すぐ通報しよう。いや嘘でしょ。でもし見つけたらもう罰ゲームがひどくなる。でもずっとしゃくりでゴルフ言うと、あれあの人イエローっぽいからみたいに。いやそんなことない。この顔、いやあんなしゃくりじゃないもんですもんね。絶対通報してもらおう。あということで、イエローのどれぐらい下手かの動画を、はい、ぜひご覧ください。